まもなく4番乗り場に5時56分発通播州赤穂行きが6両で参ります。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下がりください。4番乗り場に電車が参ります。ご注意ください。電車が参ります。ご注意ください。まもなく2番乗り場を列車が通過します。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下がりください。2番乗り場を列車が通過します。ご注意ください。2番乗り場貨物列車通過いたします。2番乗り場貨物列車通過いたします。ご注意ください。2番乗り場ご注意ください。貨物列車通過です。
まもなく4番乗り場に9時3分。これはもう一個ずつ全部ある。19時15分発快速姫路ホーム網干行きは5番乗り場から発車します。電車は8両で到着します。快速足元白色三角印5番から12番で2列に並んでお待ちください。ホームまでの停車駅2番新大阪大阪浜松市一ノ池町屋国山六甲目三この後5番乗り場快速を待ち合わせて後からの発車となります。お下がりますが車内にて今しばらくお待ちください。3番乗り場に秋田市約35分遅れて運転しています。非常ボタンが押されたため、琵琶湖線、JR 京都線、JR 神戸線、学研都市線、JR 東西線、JR 宝塚線の列車に遅れや運転取りやめが出ています。
琵琶湖線、JR 京都線、JR 神戸線、JR 宝塚線、湖西線の列車に遅れや運転取りやめが出ています。西宮、芦屋、国山、六甲山宮、元町、大阪、三宮、神戸には6番乗りが各島、あと新快速、先に行きます。Departing at 2000 hours, bound for Osaka. Eight cars. 6番乗り場に20時12分発新快速姫路行きの12両で参ります。危ないですから黄色い点字ブロックまでお入りください。6番乗り場に列車が参ります。ご注意ください。
い。8番乗り場に列車が参ります。ご注意ください。8番乗り場には、スーパーホット15号ホットディスが到着いたします。まもなく8番乗り場には21時44分発岡山駅が到着いたします。まもなく8番乗り場に21時44分発普通岡山行きが3両で参ります。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下がりください。8番乗り場に電車が参ります。ご注意ください。次は小島です。お出口は左側です。
小島です。お出口は左側です。ドアから手を離してお待ちください。小島の次は坂出に停まります。本日は列車の到着に遅れましたことを申し上げます。まもなく小島です。うん